观众朋友，大家好，欢迎收看客家新闻插枝。上礼拜嘅节目当中，我哋去到日本台版看嚟社会出车，也算讲公园出车用嚟发展起来嘅，韩国发展多件嘅状况。日本嘅公共出租出车制度其实就蛮复杂喎，针对目前嘅用事对象有5种嘅出车类型，除了公园出车，还有改良出车、地区优良出租出车、公社出租出车，还有 UR 出租出车。嘅建设经费呢，有嘅是得讲系完全由中央也算地方政府负担嘅，也算由政府提供融资。其中公营出车的户数千多，有200万户。日本公营出车的租金嘅算法也會貼配，係會變化嘅。一個屋稅可能當年會冇強樣哦。也從對2008年開始有嘅1年1業制，係照13人是得負擔嘅能力。韓國人嘅屋嘅所在嘅地點、面積、新區，也都來做當年嘅計算標準。呢個基準本身其實都有社會安全網嘅機制。こう車椅子で来て、これで自分で開けて、こう入っていくっていう。基本的にだから段差もないですし。約同價格法，天福海關做下料理台國帶按呢一同樣設計，已經係日本公營出車嘅標準規格。ここの住宅は、車椅子とかですね、障害を持った人の対応をするために、改築をして、これまでも何人かの高齢者の方がここに住んでいました。こんにちは。あ、どうぞ。公園出車嘅屋拆件有以下種，像阿伯河設計係嘅單人房，限算計法，3年內嘅新屋，一張月屋稅25000日本錢，大概係新台幣6500元。公園出車屋稅算嘅方式，2008年改做1年1業制，就係照經營嘅收入分做8等級，再個用屋體內一大間新拿 Q 來算。そうするとこの公営住宅というものが持続的にやっぱり市民の理解を得て建設していくということはこれは難しいなということになってきますね。そういう中で国もこの家賃システムを抜本的に見直そうということになってその応能応益家賃制度というのができたんです。だから応能というのは能力に応じて、そして応益というのは住宅の規模とか設備とか、エレベーターがついているとか風呂があるとか。そういう便利な場所に立地しているとか、そういう利便性とその人の収入に応じて家賃を決める。毎年自動的に決まっていくわけですね。整體密密麻麻嘅社會現象，退休嘅能使到前向社企來係睇公營出車，而此都冇乜嘅好社會，因為屋稅係以負擔起嘅。会社勤め、やっぱ終わったら、やっぱ生活路に不安があるから。やっぱりこういうところに住んでたら、安心ですわね、老後がね。まあね、一般のマンションから比べればね、ちょっとだけ安いかな、安いね。做得係公營出車嘅人，主要係家庭收入睇25%以下嘅人，老人家並用到50%。喺今年1月嘅計算基準下，公營出車嘅屋稅唔係啥就強用，韓國共同。每計嚟到有人唔納屋稅嘅問題。収入が上がった時には家賃が上がるんですけど、一方例えば職を失ったとか病気になったとか収入が下がった時には家賃が下がるというそういうセーフティー的な機能があるわけですし、それからもっと所得の低い人にはですね、家賃の減免制度というのがあるんです。でしたがってそういうふうにしてその能力に合った家賃を決めてますから、決めた家賃は必ず支払ってくださいよということにしてるんですね。でなかなか収納っていうんですけど、家賃が決まってるのに納めないという人が随分昔は多かったんですね。日本推動公營出車，中央政府提供政策、立法聘用同技術特殊，地方政府係實際推動者。也下無建議按到公營出車，為外來提高合理品質。
无再过全新的蔬菜去生活，就现有的屋嘅长长啊，无像秋天过起波。